毎度ヒロボーです。今日も自作ルアーのスイッシャーを紹介したいと思います。こちらも10年以上前に作ったのでいい感じに味が出てきていると思います。あまりうまくないですがよろしくお願いします。こちらはヘドンマグトをお手本に作ったルアーです。長さが 11.5cm で、ウェイトが 31g なので、まあ1オンスとちょっとという感じです。それでは着水、ドボーン。こちらもペラの重さの分だけお尻が下がる感じです。このカラーは夜光スプレーで色を塗っているので、10年以上前に塗った色でも夜未だに光り輝いてくれます。ちなみに夜光スプレーがこういう夜光スプレーで、まあ、乳白色の色が好きなので乳白色にしてます。だいたいホームセンターとかで、2000円ぐらいするのでちょっと高い色になってます。次もやはりヘドンのマグナムトピードをお手本に作ったモデルです。色は多分一番大好きな XBW になります。大きさはマグトより少し大きい10センチになります。ウェイトの方が 22g になるので、まあ、マグトーが18分の5オンスで 17.5g なので、ちょっと重いぐらいだから4分の3オンスぐらいですかね。22g。では着水、ドボーン。これもこんな感じです。でペラの方はやはりスイッシャーの中で好きなひねりペラになってます。大きさの比較が、まあ、一番下のが、現行のマグトで、上二つが自作したマグトのになってます。次もヘドンウンデッドミノーをお手本に作ったルアーです。ウェイトの方が 22g なので約4分の3オンスの大きさになってます。それでは着水、ドボーン。これもウンデッド、弱った小魚、死にかけの小魚をイメージしてゆっくり動かすと、前後のペラがシャッシャッと軽く回ってくれて、バスが食いついてきてくれます。こちらのウンデッドミノーをお手本に作ったのは、上から見るとまあこういう感じで、ちょっと湾曲した感じで、このお魚が横を向いてるというイメージで動きます。次もやはりヘドンのドアジャックミノーをお手本に作ってスイッシャーをつけてみました。ウェイトの方が30g なので、こちらも1オンスちょっとの重さになります。大きさが 13cm あります。
それでは着水ドボーン。これも、お尻にラインを結ぶようにしているので方向的には反対みたいな感じなんですけど、これもスケーティングしてくれてペラが回ってくれてアピールは大きいと思います。これらのヘドンなどをお手本にしたルアーを作るときに使用しているフックはイーグルクローのフックです。このフックはやっぱりかっこいいと思うので皆さんも使ってみてはいかがでしょうか。ちなみにダブルフックはマスタッドのダブルフックを使ってます。それではご視聴おおきに。